山下だよ。ほら、もう朝だよ。早く起きないと遅刻しちゃうよ。ほら、窓の外見てみて。お日様が笑ってるよ。もう、今日も山下も応援してるから、一日頑張ろうね。で、まだ寝てるでしょ。もう早く起きないと、その眠い顔を、もうペタペタする